します。宮城県沿岸に大津波警報が出されております。ここに深い津波が観測されております。沿岸部の方は直ちに高台などへ歩いて避難してください。なお余震にも注意してください。気仙沼市からお知らせがあります。大津市が危険になっております。警報と分かるのでもかなり高い津波が観測されております。沿岸部の人は直ちに歩いて高台などへ避難してください。注意してください。では1分手伝ってからお願いします。今しかお知らせになって警報出されておらずに大津波が警報でもあります。非常に高い潮位が観測されております。津波沿岸部の人は直ちに歩いて高台へ避難してください。なお余震にも十分注意してください。おいおいおい。